久々に作業をしようと思ったら全部埋まってました。半端じゃない量です。こんなすごい重機でなんとか出しました。すごい。この2週間3週間で完全に埋まってしまいました。雪が多いのでケツも下ろしちゃったから搬送に積んで1回持って帰ろうと思います。さすがにセルフは便利。ちょっと雪の多いとこから脱出します。今日はセルフを引き上げてこんな感じで積んでいってます。大型に大型。今日も板金作業やってます。あっちゃこっちゃかくっていって分析して悪いとこ全部投げてな、悪いとこはカットして、ある程度わかりました。いいとこはこんな感じで入れ替えてます。大量のニンニク。年明けはこれで発売そうです。こんな感じでネタはUボルト邪魔なのでちょっと切ってます。刺ったところを取ってこんな感じできれいにつなぎ合わせてます。こんな感じでこれをこういう感じで横ネタ縦ネタ全部やり直しかけてる。大雪に見舞われてもうユニックでシートをかけて作業してますがひどいことになってます。全く雪で溶接できません。ガヤです。モグラのように作業しては出てきてます。とりあえず錆びたところの板金がほぼ終わったので今度はまた横に倒してきれいにはまった錆を落としてます。
一回洗わないとどうもならないので、洗車機のホースを伸ばしてきれいにこんな感じで全部作り直しました。裏側の交換した部分だけ塗装もしました。ちょっとまだらなんですが、元々のところは塗ってません。交換した部分のみ、まあとりあえず錆止めでこんな感じで綺麗に塗りました。元々のところはこんな感じで多少色はげしてるんですが、見たら下ステンレスっぽいのでそのままいきたいと思います。ほぼこんな感じで完了したので、あとは車体に乗せるのみとなりました。